ましたポケモントーナメント98カップ。レベル30以下のポケモンで繰り広げられるこのトーナメントを制するのは果たしてどのトレーナーなのでありましょうか。バトルの指定に移って、さあ手始め、大きなダメージ、さあこちらはよし、ヒット。さあ両者とも激しくバトルの火花を散らしております。さあこれはよし、さあここでよし当たった。熱いバトルに観客の興奮も大いに高まっております。おっとステミタックル、いい当たり、あっとダウン。新しいポケモンに入れ替えるのを待ちます。ここでガルーラの登場だ。さあここから挽回したいところ。現在のところ残るポケモンは3対2、まだまだ勝負の行方は見えません。戦う構えに入っていった。ダメージは大きいぞ。さあこの場面でまずまずの当たり、白熱したバトルが続いております。両者向き合って、ここでポケモンをチェンジだ。ここで風鈴の登場だ。さあ今度はいい感じの当たり。さあこのポケモンチェンジで試合の流れはどう変わるか。さあこれは激しく当たった。おっとダウンだ。残りのポケモンの数に差がついております。ここでゴローニャの行動だ。現在のところ残るポケモンは3対1、一方的な試合運びとなっています。勢いのある攻撃きた。あっけなく倒れてしまった。ここで試合終了。さあ今度はいかなるバトルを見せてくれるのでありましょうか。第2回戦です。おっと毒毒攻撃。さあ毒で少しずつ弱らせる。さあ対するは急所にヒット。両者とも大健闘です。ここで回避率をアップです。さあこれは強烈な一撃。おっとダウンだ。
新しいポケモンに入れ替えるのを待ちます。ここでケンタロスの登場だ。このポケモンのタイプの違いがバトルにどう影響するか、両者向き合って、さあここでよし、さあ今度はおっと急所攻め、さあ熱戦が続いております。両者とも睨み合ったまま動きません。戦う構えに入って、おっと特殊能力がダウン、ここでダウンです。さあ今度はどのようなポケモンが登場するか、バトルの姿勢に移って、ここでケンタロスの登場だ。現在のところ残るポケモンは2対2、両者一歩も譲りません。ここで自陣攻撃、急所を捉えた、あーっと力尽きたか。さあ出せるポケモンは1匹しか残っておりません。ここでラプラスの登場だ。現在のところ残るポケモンは2対1、緊迫した戦闘が続いています。この攻撃、これは効いた。さあこの場面で大きなダメージ、さあ激しいバトルです。おっと捨て身タックル、よし当たった。さあこれは激しく当たった。両者ともバテております。激しい攻撃、よしピッ、あーっとダウン。ここで試合